はい、どうもジャクロでございます。はい、第17回目となりました、監督紹介と人選戦術紹介でございます。はい、で私の動画はですね、基本的には、レートがまだ上がりきれてないようですとか、初心者の方、もしくはですね、初めて使用する方、なんかに向けてですね、入門編のような形で見てもらえたらなと思います。はい、ただですね、先日コメント欄でいただいたんですけども、レート1400以上のね猛者の方たちからもですね、私の人選動画を見て参考にしていただいているということで、大変嬉しく思いました。はい、一応初心者向けで作ってるんですけど、初心者が使いやすいってことは、上級者の方もねもちろん使いやすいということになるのかなと思いまして、初心者の方も上級者の方も、私の動画を見て、参考にしていただいてね、よりウィニングイレブンアプリを、楽しんでいただけたらなと思っております。はい、それではね、早速人選の方行きましょう。はい、今回ご紹介する監督はですね、こちら、はい、ヨアン・グリモー監督ですね。はい、ジダン監督でございます。レアル・マドリードの監督ですね。はい、今回はヨアン・グリモー監督の 4-3-2-1、の監督、フォーメーションを、解説していきたいと思います。現在ねちょっとフォーメーション違うんですけども、このフォーメーションねたまーに来るので、それ持ってない方はね、それまでちょっと我慢していただいてという形になります。はい、では早速戦術の方を、ご紹介していきます。攻撃タイプがカウンター、ショートパス、サイド、流動的、フォアチック、サイド、アグレッシブ。はい、ディフェンシブ戦術はね、全く一緒です。はい、距離感も全く一緒ですね。はい、ピラミッド型のねフォーメーションとなっております。距離感いきましょう。距離感に関してはサポート距離が4、ディフェンスラインの高さが6、コンパクトネスが6となっております。はい、ここまで見ていただいてねお気づきの方いらっしゃるかもしれないんですが、これね4312の、サッリ監督のディフェンシブ戦術とね非常に似てるんですね。はい、違うところは、ビルドアップのところが、ロングパス、ポジショニングフォーメーション重視っていうところが、サッリ監督ですね。はい、のディフェンシブです。はい、で、ヨアン・グリモー監督に関してはこのフォーメーションに関して人選のポイントがございます。はい、まずこちらですね、この監督はですねやっぱりショートパス、流動的、サポート距離が4で、フォーメーションがピラミッド型というところにをね、フォーカスしていきますと、まず第一にですね攻撃が詰まりやすいんですよね。はい、非常にこの4つを相まってですね、距離が近く、攻撃が詰まりやすいというところで、もう一つがですね、このピラミッド型に対してね、サイド攻撃の監督なんですよね。ということは、2つ目、フォーメーションと戦術が噛み合っていないと。はい、この2つがですね、人生のポイントになってくるんですけども、この2つをいかに解消して強力な攻撃に変えていくかというところを、ポイントで、人選をしていっております。ではですね、スカットの方を見ていきましょう。はい、ではねセンターフォワードから見ていきましょう。はい、まずセンターフォワード必要なポイントがねいくつかあります。はい、まず第一にですね、オフェンスセンスと決定力。はい、これはね当たり前ですよね。得点を取っていくのでこれは最低限必要かなと思います。第2にですね、ワンタッチパスもしくはパス能力というところです。はい、これに関しては、味方と敵が密集している、味方がね非常に密集してますよね。はい、ということは攻撃時に敵も密集してくるんですよ。その中でパス交換が、多くなりますので、このワンタッチパスがあるとパスがずれにくいですし、スピード感のある崩し方ができるので、やっぱりねここはねワンタッチパスがあった方が、非常に使いやすいかなというふうに思いました。最悪なければねパス能力が高い方が、非常に崩しが、割と簡単になってくるのかなというふうに思います。はい、で3つ目がスピードですね。で4つ目が体の強さ。はい、これはフィジカルコンタクトもしくはボディコントロール、これがの能力が、ね、高い選手をお勧めしております。はい、で3番目と4番目に関してはやっぱりこの密集している中で抜け出す場合っていうのも、多く見られます。はい、でこの2つが多いとチャンスが増えますよね。はい、
まあ、ここを抜け出せないとなると本当にスペースを作り出すっていう崩し方が必要になってくるので、まあ、ここをね強引に行けるようになれば、おのずとねあのチャンスが増えますよね。はい、なのでこのスピードと体感っていうのは、あればあるほど、まあ、チャンスが増えるというふうに私は思っております。はい、でその中でねおすすめのプレースタイルっていうのが、今回ラインブレーカーをおすすめしております。はい、でラインブレーカーの動き方、ワントップでの動きっていうのはサイドに抜ける動きをしてくれるんですね。つまり、この攻撃による詰まりをね解消しやすいというところが、ラインブレーカーを採用している理由です。はい、でこの先ほど言った4つの条件とこのプレースタイルラインブレーカーというところで、おすすめの選手、好選手で非常に少ないんですけど、インモービレ、カバーニ、チャロフ、はい、この3人がね一番、まあ、この項目をねクリアしている選手かなと思っております。はい、まあ、こんくらいしかいないんですよね本当に。はい、でチャロフはスパサブで使うんで本当にインボーミレとカバーニとかになってしまうんですけど、ラインブレーカーじゃなければですね、まあスパサブになるんですけどセパタ、でジョアン・フィリックス、マルシャルとか、そういった選手も結構おすすめかなと思いました。はい、でスピードは低めなんですけど、ジェコとかイグワインの、なんかも、まあ、非常に強いかなと思うんですけど、ちょっと重たいと使いづらさがありました。はい、なんでスピード感ある方が、使いやすいと思います。はい、あとはですねワンタッチパスはないんですけどロナウド選手とか、あとですね、ケイン、ハリー・ケインとかは、ちょっと重たいかなっていう印象でした。でルカクに関してはちょっとね、パス能力だけ低いので、ここもちょっと詰まったりしましたね。はい、だったら、ムバッペとかメッシを使った方がまだ、攻撃の、点バランスはいいのかなというふうに思います。はい、では続いて、2列目いきましょう。はい、2列目に関しては、OMF、 はい、OMF に関しては、1人はですね2列目の飛び出しを採用しています。でもう1人がですねプレスタなしの選手ですとかチャンスメーカーということで、まあ、この2人、に関してはですね、ワンタッチパスと、決定力っていうのを、まあ、非常に重視しております。まあ、ワンタッチパスはね、1列目もそうなんですけど、理由は一緒です。はい、密集している中でのパス交換が多くなるからです。はい、で2列目の飛び出しの選手っていうのは、まあ、先ほど言ったラインブレーカーがサイトに抜けた時にですね、中に切り込むっていう動きをしてくれるので、2列目の飛び出しの選手は、非常に、有能かなと思っております。でやっぱりレジェンド選手がね、まあ、コンディションが B っていうのが固定になりましたので、今回クライフを使用しておりますが、もしね、守備を固くして前線のボールをダッシュしたいなら、ファンデベイクとかもおすすめです。はい、で2列目の選手っていっぱいいるので、ここのワンタッチパスと決定力っていうところを、まあ、意識して、あとは自分の好みでいいのかなというふうに思います。はい、でもう一人はですねメッシ、がいればメッシが一番いいと思います。はい、あとはチャンスメーカーとかにはなってくるんですけど、まあこういった選手がいるとビルドアップの際にね、やっぱりつなぎやすいですよね。はい、ディフェンボールを取ってからのつなぎっていうところで、まあ、こういった選手がいると非常にこう攻撃に展開しやすいというところで、入れております。はい、であとはですねラインブレーカーと2列目の飛び出しっていうのが、動いたスペースを埋めてくれるっていうところでもこういった選手がいると、まあ、非常に重宝するかなというところです。はい、まあ、メッシーですとか、まあ、先ほど言ったジョアン・フィリックスもいいですよね。あとは、まあ、ゴロビンとか、アザール、コーチーノ。この辺は、まあ、ちょっと決定力が低かったりするんですけど、はい。まあ、こういった選手も非常に、こう、攻撃のバランスは良くなるのかなというふうに思います。はい。続いて、CMF 行きましょう。CMF に関しては、まあ、このヨアン・グリモー監督、サイド攻撃の監督なので、褒めが密集してるっていうのもねまた、ポイントになっております。はい、なのでやっぱりサイドに抜ける動きをしてくれる選手がね一番いいのかなというふうに思います。はい、なので、今回はボックスとボックスか、プレスタなし、基本的にはサイドバックのコンバートですねがおすすめでございます。でここもポイントがねいくつかありまして、まず第一、はい、これはまた一緒なんですけどワンタッチパス、はい、でプラススルーパスもあれば、なお攻撃のね、幅が広がるかなという感じです。はい、で2つ目守備力、まあ、ここはねやっぱりね、守備力高い方がね安定するのかなというふうに思います。はい、
で3つ目、スピードですね、スピードがある方が、まあ、攻守ともにねやっぱり使いやすいかなというふうに思います。はい、で4つ目、できれば逆足精度高い方がいいです。はい、今見てるバレッラ選手は、まあ、2-2 なんですけど、まあ、逆足精度はもし、3以下であれば、2とか以下であれば、まあ、左右、利き足を意識した配置にしないといけないですね。はい、でボックス2ボックスの選手に関してはバレッラ、ヌドンベレ、サウル、マトゥイディ選手なんかが、まあ、おすすめです。はい、あとは、まあ、いっぱいいるので、まあ、条件を満たしてなかったりするんですけど、ビダル、ラキティッチ、バルベルデ、ゴレツカ、ポグバ、ジエリニスキ、ワイナルダム、ラビオ、ナインゴラン、マテウス、まあ、いっぱいいますよね。その中でコンディションが高かったり自分が使いやすい選手を入れていったらいいのかなというふうに思います。はい、で続いて、プレスタなしの選手ですと、もうキミヒとアラバですね。はい、この2人がまあ抜けてるかなというふうに思います。ただですね、キミヒ選手新しく更新された、先日更新された情報ではですね、ハードプレスに変わっておりますので、まあ、その辺がどうなるのかっていうところはですね、新しくゲットした人はちょっと要注意ですね。はい、能力的にはね、まあ、強いので問題ないかなとは思います。でここで出てきたハードプレスの選手なんですけど、守備は強くなるんですが、動きが縦に動くので、まあ、ちょっと詰まりやすいかなという感じです。サイドに抜ける動きっていうのはなかなか少ないので、まあ、入れても1枚かなというふうに思います。はい、でもし火力を上げたいのであれば、チャンメ、プレメ、2列目の選手、まあ、こちらの選手を入れて、まあ、火力を上げてもありなのかなと思います。この場合でもね、1人だけにした方がいいと思います。はい、続いて、アンカー行きましょう。DMF に関してはやっぱりアンカーかビエラですね。はい、もうこれはねあんまり変わんないかなと思います。はい、なるべくスピードはあった方がいいと思うんですが、まあ、コンディションの関係でですね、まあはい、コンディションの関係でですね、足は速くないんですけども、ブスケツを入れております。まあ、アンカーはですね、まあ、位置が低いので、詰まりも解消できますし、で、ビルドアップのセンターバックを入れてる場合はですね、センターバックのサポートもできるので、まあ、非常にここは安定するのかなというふうに思います。ただですね、攻撃の時に、バイタルエリア、付近でですね、バックパスした時に、やりづらさを感じるなら、ビエラかなというふうに思います。あとはまあ、デリフトとか、そういったあのセンターバックのコンバットの選手でもありなのかなというふうに思います。はい、で続いて、フォーバックいきましょう。今回はね、はい、両サイドバック入れております。はい、両サイドバック入れておりまして、まあサイドを攻撃で、有効活用するにはやっぱりサイドバックが欲しいのかなというふうに思いました。はい、で中央は硬いので問題ないかなとは思うんですけど、もしね相手が3トップの監督ですとか、明らかにサイド攻撃の、フォーメーションであれば1枚センターバックにしていいのかなというふうに思います。ここはねお好みで大丈夫です。はい、守備が不安であれば4バックでもいいですし、まあ、ちょっとサイド攻撃仕掛けたいのであれば3バック1サイドバックでもいいと思います。はい、でセンターバック、センターバックに関してはハードプレスかオーバーラップを今推奨しております。でビルドアップの選手入れるんであれば、まあ、アンカーを入れた方が安定しますよという感じですね。裏を取られにくいというところで、はい、入れていった方がいいのかなと思います。はい、でゴールキーパーで、ゴールキーパーに関しては、コンディション次第で、選んでくださいと。はい、今週あんまり、高い選手がいなかったので、まあ、レジェンド B なんで、カウンズを入れております。はい、でここでですね、クラブセレクションで引いた選手を、使用するという感じで今やっておりますが、はい、ここですね。はい、でバレンシアはパレホ選手を今回起用してみました。まあセンターミッドフィルダーか OMF のどちらかですね。今回は OMF で起用しておりまして、やっぱり決定力が高いっていうのが非常に、前の方で使いたいなっていうところですね。はい、まあドリブルできますし、パスの、数値も非常に高いの で決定力もあると、ね、なんで OMF で使っても問題ないかなというふうに思います。はい、使用感は悪くなかったですね。はい、であとアトレティコマドリードに関してはエクトル・エレーラ選手を採用しました。はい、まあ、この選手も CMF か OMF ですね。はい、
で非常に、ね、2列目の飛び出しの選手の中では非常に守備が堅いので、まあ、CMF で起用するのが一番かなと思いました。はい、まあ、前線で取りたいなら OMF 起用もいいんですけど、まあ、この選手はねやっぱり決定力もそんなにないですし、ワンタッチパスとかスルーパスのね、能力もないので、まあ、中盤で守備固めっていう、まあ、守備をしながら抜け出すというところで、まあ、中盤で使った方がいいのかなというふうに思いました。はい、でローマ、ローマはコラロフ選手を採用しております。普通にまあサイドバックとしてね、守備も固くて、まあ、使いやすい、印象でした。はい、サイドバックとして使って問題ないかなと思います。はい、でサパタ選手ですね、サパタ選手は、スパサブで起用しております。はい、以上ですね、クラブセレクションの4選手はこのような形で、使いました。はい、こういった感じですね、控えはこういった感じになっておりますが、まあ、あらば今週絶好調なので、まあ、サイドバックで使ってもいいですし CMF で使ってもいいです。で9ぐらいねスルーパスもワンタッチパスも持ってないんですけど、やっぱ強いですね。はい、この選手入れても全然強いです。はい、でね、まあ、このヨアン・グリモー監督に関しては最初にも言いましたが、まあ、サンリ監督のディフェンシブと非常に似てるっていうところで、サイド攻撃っていうところなんで、まあ、このピラミッド型で攻撃が詰まりやすいっていうのと、まあ、サイドをしっかり使っていく、というところをね、意識していただいて、スカッと組んでいくのが大事かなと思っております。ここさえ解消していけば非常に強い攻撃が仕掛けられるので、まあ、ぜひねそこを意識していただいて人選していただけたらなと思います。はい、ではね、また、来週もね人選していきたいと思いますので、この動画をね楽しんでいただけましたら、チャンネル登録高評価、していただけると、非常に嬉しく思います。はい、それではまたウィニングイレブンアプリ2020で会いましょう。それじゃまた、さよなら。